今月いっぱいでの解散を発表しているお笑いコンビ、Dボタンの三中元活、27が29日、吉本興業東京本社で行われた、吉本47主婦欄2018、試食選考会に出席。2月1日から、Dボタン三中の芸名で、ピン芸人として活動することを表明した。16年、フジテレビ系列、めちゃにイケてる。の出演から人気に火がつき、同3月に Dボタンと改名してから2年弱。解散について問われた水中は、相方と仲が悪かったからですと、ジョーク交じりに回答し、さらに、方向性の違いというか、相方は、アイドルとかもやっていたんで、と、臼木ひろし、26との間の溝を明かした。その上で、僕はピン芸人として、これからも活動していきますと宣言。今のところ、仕事は0ですとしたが、関係者によると、すでにイベント出演の依頼などは舞い込み始めているという。また、3月いっぱいで終了する、めちゃイケの出演については、多分、テレビで見ることになると思います。今のところ、オファーはないです、とぼやいた。芸名に D ボタンを残した理由としては、岡村、隆さんや出川、哲郎さんに付けていただいた名前なので、外すのは申し訳なくてと説明。得意芸は、ウルトラマンの叫び声。ウルトラマンが大好きなので、全種類のウルトラマンの声ができますと豪語し、実演してみせたが、会見に同席したペナルティヒで、46に、絶対嘘やろ。と突っ込まれていた。